はい、皆さんおはようございます。今日は2017年8月の15日、朝の9時57分です。映画作ります。よろしくお願いします。まあじゃあ座って、荷物とかし、雑巾は？何が必要なんだろうな。おはよう、ルピカ。おはよう。映画ね。ありがとう。どんなのやろうか。何今の？工事が始まった。上？もんちゃんは映像クリエイターじゃなくて、その漫画の制作会社にいたんだっけ？アニメの制作会社で働いてたことがあるから、そういうのがわかんないよね。コンテっつっても別に取っちゃえばいいじゃん。コンテ必要か？タイトル？なんとかの道だっけ？え？なんとかの道？新しい道だね。それがタイトル。ケンちゃんの話取る？でもさ、ケンちゃんの話取るんなら子役が必要になるじゃん、子供の役が。だから、今使えるキャラクターの配役決めちゃって、そっからストーリー考えた方が早くない？だから役を当てはめようっていう考え方ってさ、そもそも資本がある考え方じゃん。俺らの場合さ、コントになっちゃうんだって。アニ役メが。でもいいんじゃない？え？アニメでもいいんじゃない？アニメは作るの大変じゃない？だって絵描けないよ、俺。だから、俳優も俺やらないといけないの。のんちゃん出てくれる？でしょ？ってことは、独り者で俺がやるしかないんだよ。で、ケンちゃんの話。あ、じゃあ、でも、ケンちゃんの話をストーリー提案風にやればいいのか。それは技術で解消すればいいのか。それをなんかそれっぽいところを写真に撮ったのをバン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 ってイメージ入れはめ込んでフリー素材とかで。自分で撮りに行ってもいいし、写真は。新しい道を素材に撮ってみる、ショートムービー。どうしようかな。ブロック入れるぞ、お前。気分悪い。どうしようかな。一人しか使えない。なんかいい手ないかな。写真を撮ってて、ナレーターだけやるとか、自分で。おお。
シナリオコンテがない方が俺は作りやすいっていうのはある。そのレゴブロックみたいにパーツをいっぱい取るのよ、取りだめていって編集で物語つけちゃうっていうやり方の方が俺はしっくりきて、その展開が進んでいくな。なんかその0から100個の完成されたものを作るのが苦手なのよ、もともと。だからそのほらシナリオコンテ作ってっていうやり方を知らないから、ドキュメンタリーの方がいいんだよな。大きなテーマはないとだね。ドキュメンタリーだったらやっぱり浅井さんとか撮りたいよね、うん、浅井さんを、うん、まあ、24時間でもいいし、うん、2週間ぐらい張り込みたいよね、ずっとそれをためとって、うん、で編集する。そういう方が俺はだからやっぱやりやすいかなって思うし、そのあとはストーリー別に決めないでパッと思いついたシーン撮ったら次の展開が浮かぶタイプなのよ。こんにちは。でどうやって暴走させるかの方が面白いと思うんだよね。その型にはまってやったらそれっぽくなるだけじゃん、うん、石野の和道の家。おはよう小鉄さん。簡単なのホラー、便所さんが撮ってたような。便所さんのホラーってさ YouTube で見れるの？便所さんのホラー映画ちょっと見てみたいんだけど。あ、そうだプロットだ、ありがとうさつきさん。そうだそうだプロットだよね、確か。そのコンテの前の段階で設定とかを決めるやつ、その殴り書きのやつがプロットだよね。そうだプロットだ、そうそうプロットの設定、そうプロットは作るべきだと思ってんの俺は。そうだプロットだよねそれ。見れる見れる、追っかける感じの。え、それ見てみたいんだけど URL ない？どっかに。おてちゃんバカありがとう。 AM さん、風船5個ありがとう。で誰かさ便所さんのさ URL 持ってない？その映画の。もしあったらちょうだい。それ見ながらちょっと、あれでも映像綺麗だったんだよな、すごい。なんかカメラアングルとかもすごい綺麗で。うん、一個俺が今考えてるのは単純に、なんかそののんちゃんと俺のラブストーリーを映画に残したいっていうのあるよ。ええだけど。うん。うん、ショートムービーで5分ぐらいで、そういう方が面白いのかなと思うけど。なんかあんまりその現実離れしたもん作っても意味がないと思って、リアリティがないと思ってて、なんか自分の中のある体験みたいなものを全部入れていきたいの、作品作るんだったら。おかえり。構想描画などの意味を持つ一定の意味や意図を書き出したものをプロットと呼ぶ、さまざまな意味で使用される。うん、だから技術的な部分で問題が出るから、誰かに人にお願いすると面倒くさくなるから自分でやっちゃった方がいいよね。物語、小説、戯曲、映画、漫画などの創作物で物語の数字構想、うん、じゃあ俺が全部やる、主演とか全部やればいいんでしょ。出ないでしょ、出たくないでしょ。俺は人を使った方がやりやすいっていうのはあるんだけどね、うん、自分でやるか。一人、主演者が一人でやるっていうのが難しいよな。じゃあのんちゃんの話のんちゃんの話をやるんだったらのんちゃんにやってもらいたいっていうのはあるけど、俺はね、うん、なんかないかな。
のんちゃんのラブストーリー、のんちゃんと俺のラブストーリーだったら、じゃあのんちゃん役解放にやってもらうか。のんちゃん役を解放にやってもらうか。でもそうすると解放キャラ強えかんな。のんちゃんの方が指示出しはしやすいっていうのはあるよね。こういう風にやってって、これから使用する物事について全体の構成や手順や、そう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 、うん、のんちゃんの方が被写体として撮りやすいっていうのは分かるよね。だからその物語書くことはいくらでもできるわけじゃん。だけどそこに当てていっても意味がないような気がするんだよ。まあいいや、何ができるんだろう今できることで映画を一本の、うん、っていうか便所さんの映画はない？やっぱり世に出てないのかな。便所映画、便所太郎さんの映画落ちてない。やっぱりでも夏だしホラー映画撮りたいっていうのあるよな。でも怖がる役の人がいないといけないから、俺が霊役やるしかないと思うの。だからやっぱりキャラクターがもう一人必要なんだよ絶対。難しいな、そう考えると一人で全部やる。怖い話は書きやすいよね。ホラーはやりやすいんだよ。便所さんの映画見たいけどないな。どこに落ちてんだろう。全然公開されてないね。便所太郎映画で出てこないもんな。出てこないね。聞いてみれば、うん、映画を作るアプリ、あ、編集はできる、知恵さん編集はできるからアプリは必要ないんだけど、何を撮るか、何をテーマに撮ろうかな。一個撮りたいなと思ってるのはすごいベタなんだけど、薬でいいや。よくある話なんだけど、その薬を飲んだらあなたは天才になれますよって、その代わりその何かを失いますよっていうテーマで話は作りたいっていうのはある。そう、あなたはなりたいものになれる。薬でも何でもいいの、果物でも。そうで、それを手に入れるのと引き換えに何を失うのかっていうのは書きたいなっていう、もうすごいベタだけど。それは多分ショートムービーでも撮りやすいなとは思ってるのね。笑うセールスマンだよね。この何かを得ることと何かを失うことっていうの、その等価交換を書きたいっていうのがある。で、その失うものと得るものっていうのは人によって違うわけだ。で、何を望むと何を失うのかっていうのを書きたいっていう。岡ちゃんおはよう。バカありがとう。っていうのはあるかな。
いいか、じゃあいつもの服装と、うん、真っ白な服装を買って、うん、自分で疑似人格みたいなキャラクターにして描けばいいか。カツラ買ってきて一人二役やればいいや。うん、一人二役でも物語進めちゃうわ。もう都合キャスティングの関係でできないっていう。うん、のんちゃん花火ありがとう。花火ありがとう。うん、おはようございます。おはよう。うん、あとはあとは何だろうな。のんちゃん出れるお話ある？のんちゃんが出れるんだったら話の構成が全然変わってくる。あの、いや、素材は多ければ多いほどいいって感じ。なんかいつも言うんだけど、何かを作るときにパーツが多くなればできる、絵の具の数が増えるみたいな。だから俺の場合今1色しか持ってないみたいな感じだから、のんちゃんが出れるんだったら全然。てか人を撮る方がやっぱやりやすいんだよ、うん、このなんだろう、うん、だから例えばのんちゃんをテーマに、例えばのんちゃんテーマに撮るんだったら、そのまあラブストーリーでもいいし、うん、なんだろう、なんだろうな、のんちゃんがその絵を描く話を撮ってみたいよね。いやだから今、あーもう息がすごい出る。なんだろう、耳どっか切れてんじゃないかなとは思うけどな。穴掃除？髪のなんか消毒液みたいなのついてて、うん、棒みたいになってて、それをピアスの穴に入れてた。軟膏じゃないの？塗るの。でもそれに軟膏圧でつけて、こうやって塗る。うん。のんちゃん、あともう一つあるとするなら、のんちゃんに絵描いてもらって、うん、そのミュージックビデオみたいにストーリーとか意味をなさなくていいけど、その映像の展開と音楽の展開でバーって見せたいっていうのはあるかな。うん、あとなんだろう、のんちゃんが出てくれるとして撮れる可能性のあるもんね。何かな、やっぱキチガイ女を描きたいっていうその病気感、テーマは俺病気だから本当にそのままだから大丈夫。そうそうそう、だからそのままだから大丈夫っていう本当にそう、病人を描きたいっていうのはあるよ。笑い話でも何でもなく普通に撮りたいね。なんかその統合失調症を説明する映画じゃないんだけど、統合失調症の世界観を描きたいと思ってるの、うん、そうそう、実写とイラストとフォントとか全部ふんだんに入れ込もうと思ってて、あ、YouTube ありがとう。ちょっと待って、あった。ん？なんだこれ。何これ、何これ、 CM じゃない、何、うん、なんだ。便所さんのは今探してるわ、 Twitter にあると思う。あ、頼むわ、よろしく。こういうのはちょっと違うかな。うん。
考えといて。いやもう絵はいっぱい浮かんでて、うん、うんとそのまあじゃあ俺とのんちゃんで作るなら、うん、そののんちゃんが砂場で、うん、しゃがんでずっとなんか砂をいじってる、うん、で俺がボケーと見ると、うん、でそのずっと見てると興味あって、うん、でまあのんちゃんがそれに気づいて何やってんのっていう話をして、うん、で絵が描きたいっていう、なんで絵が描きたいのって言って沈黙をして、でその俺が絵の具を渡すっていう、うんうん、そういう映像ね、映像が浮かんでて、でそののんちゃんはその絵を描く中でどんどん発狂をしていくんだよそうで、その彼女はそのなんで絵を描きたいのかっていうのを追っていくっていう話とかさ、うん、その絵を描いていく中でその会話があって、そのなんで絵が描きたいんだろうっていう、でその絵が完成するところで映像を終わらせたいんだけどっていう、まああんまり言ってもね見る意味がなくなるから映画とかどうだろうなとか、うん、うん、みんなと一緒に作りたいよね、せっかくだから130人ぐらいいるんだから、こんなのどうとかあんなのどうとか、なんか俺のイメージはなんか砂場じゃなくていいんだけど、別にその絵を描く道具を持ってないっていうところからその絵の具を与えてみたいっていうところでやりたい。でもしなんだろう、うん、闇深き映画、闇深いかな、どうなんだろう、なんかそういうの面白いかな、うん、おはようございます、ダカンダさんいらっしゃい、うん、うん、なんかそういうのが面白いね、ホラーとかシンプルでいいよね、怖いのが着地点だから、どうやったら怖くするかっていう目的があっていいよ楽だよね、あの手この手の手法じゃん、ホラー映画の歴史って。もうバーンって出てくるのとかさ、鏡にとかさ、技法があるじゃん。なんか金がなくてもアイデアあればいい映画作れそう。あんまりそのなんか映像技術とかじゃなくて、なんかよくわかんなくていいと思ってて、そう、ストーリーがどうとかオチがどうとかあんまこだわらないで、撮りたいもん撮ったらどうなるんだろうっていうのはやってみたいよね。でやってく間になんか見えてくる可能性があるの、その映像撮ってて思うんだけど、いつもあの素材とか撮ってる時にそのフォーカスが合ってくるんだよね、だんだん最初にざっくり入り口さえ撮っておけば、そのあこっち側に向かってるなっていうのが分かるようになるっていうか、そっち側に任せちゃった方が多分楽なんだよね、撮り始めて、うん、そうそう、感覚型だから、うん、うん、でさっき言ったけど絵が完成して終わりでもいいし、もしかしたらその撮ってく間の中でストーリー展開の中で撮ってくの、そしたらああこれ砂場に戻した方がいいなとか、うん、でね砂場に戻ってのんちゃんがまた一人で絵描いてるなんかのんちゃんがふんふんとか言いながら後ろの引きの絵で、でまた新しい足跡がいて、君何してるので終わっても面白いと思うし、だからそれってさ、その撮ってるその雰囲気で変わるじゃん、そう、のんちゃんが出れないとするんだったら、例えばその昨日気に入った鉄の橋があるじゃん、
で夜と昼間にその例えば俺普段の格好でいいのよ。でハーレーのパーカー取ってくるの。でまあしょうがないから一人二役やるっていうことで、その統合失調症の世界を描こうとするんなら、あのハーレーって水着白い、うん、でもうしょうがないから真っ白の服買って、カツラかぶって真っ白ので、そのなんつうの死神役やらせるかな自分。うん、どっかに行ってしまいました。あ、ない、うん、分かった。まあいいや、まあ真っ白の服着て普通になんかずっとそいつと対話させるっていうか、うん、それしかないよね多分できることって。それかもう俺がひたすら歩いていってフォレストガンプみたいになっちゃうんだよ景色がずっと変わってるみたいな、うん、あーリズありがとう。のんちゃんは撮りやすいよねとりあえず。でそのあんまりその本人に意味与えなくていいかなって。役者じゃないからのんちゃんこうしてこうやってやっててっつってでもう普通にそれを取っちゃう、うん、で俺がパーツはめ込んでいけば後から意味、本人たちも後から意味分かればいいと思ってるから、俺の頭の中だけで完結しちゃって本人に意図を伝えないで、こういうことやってってこういう風にやってってずっとパーツ取ってない、うん、その方が早い、うん。今の生活ドキュメントで映画にできるけどね。だからそのまあ自分で後やるとするんだったら、そのニコ生とかその放送って何なんだろうっていう、その自分のドキュメンタリーとかさやろうと思うんだけど、でもその被写体があった方が、うん、やりやすいっていうのは、結局その自分が出ちゃうとカッコつけなんじゃないかっていう、その見る人が俺のリスナーさんでしょ、俺の映画を見る人が。で俺が出ちゃうと結局その感情移入ができないっていうか、そのいや和道でしょってなっちゃうじゃん。だから難しくなるのよ、うん、だからみどりさんがさ自分があんまり出ないで周りを使うっていうのはすごいわかるんだよね、うん、みどりさんが出てきた時点でもうその映画じゃなくなっちゃうっていうか、うん、あのんちゃん撮るのはやりやすいかな、うん、のんちゃんのドキュメンタリーではないね。あのなんつうんだろう、フィクションだよね、うん、だってのんちゃん砂場で絵描かないから、うん、でもその砂場で絵を描いてて、だってさ砂場でさ変なおばさんがさ絵描いてたら面白くない？変なおばさんがって面白いじゃん。だからそのそっからなんか話を進めたら面白いと思うんだよね、うん、顔が映らなくてもいいと思うよ。それはだから撮り方だよね、うん、そこはもう技法的な話だから、うん、まさにそうなんだよ。すっごい濃い化粧をさせるけどめちゃめちゃ濃い化粧で言ってもらいたい、こういう感じで、うん、うん、そう、うん、そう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 、うん、であとはそれを撮りながら放送を回してたいんだ。だから2つパソコンがいるんだよな、うん、撮ってるところを配信で回したいっていう、そのコメント読むとかじゃないんだけど引きで撮っておきたい、うん、どうしようかな、うん、のんちゃんのやつ撮ってみる？放送ができないか、どうしようかな、その技術的な問題、バッテリーまず充電してやるか、
それとも放送一旦やめて放送外でやろうかな。どうしよう。今日じゃなくてもいい。やるんだったら今日やりたいけどね。服とか化粧とか、ね、今から行って化粧して帰ってくれるじゃん。そしたらあの鉄の橋でも撮れるし絵が、うん、やりやすいけど、うん、あと一個やりたいなと思ってるのがもう一つあって、全くそんな人物存在しないのにあのもう超架空の都市伝説的な感じで、例えばのんちゃんとかがインタビュー風にこうやってやって、はい、彼女は素晴らしい存在ですとか言って、別のなんか解放とか出たらもう彼女には感銘を受けてますとかあるじゃん。どんどん切り替わってその架空の人物をひたすらその周りの人たちみたいな感じで、いや彼女は素晴らしいとかさ、彼でもいいの、彼に出会って人生が変わったみたいな感じで、え何何っつって、その架空の人物をどんどん追っかけていくの、ドキュメンタリー風にして、で結局その人に出会わない話とかさ、うん、そのコメディーなんだよ俺なりの。そんな人間いないのに、なんかそのね、そういうのも面白いかなと思って、そのNHK のそのインタビューとかであるじゃん、その周りに喋らせるっていう技法あるじゃん、その人をブランディングしていくやり方で、でその架空のなんかのスーパースターで、何のスーパースターなのかわかんないんだけど凄そう感をすごい与えるのよ。でみんなにその妄想を楽しんでもらうというか、いやこれ歌手の話なのかな、画家の話なのかなとか、なんだかわかんない方にどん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 シフトさせていくっていうのはちょっとコメディでやりたいかなと思う、うん、うん。あとまあその技法を使うんだったらもう一つあって、単純に俺のことを周りに聞きに行く、和道ってどんな人なのかっていうのをひたすら聞いて部位を集めて、その素材だけで作れるかっていう、その俺を出さないで俺を完成するっていうのもあるかもしれない、うん、それだったらやりやすいかもしれないよね、今できることで言ったら、売れない子、そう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 、そういうことそういうことそういうこと、そう売れない頃にあの子はすごかったわよって、なんか皿とか洗いながらね。そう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 、そういうこと、あの子もう貧乏でさっつって、よくここで皿洗いしてたのよ、ご飯食べれない頃なんか食わせてたんだからとかさ、そうそう、いやあいつがあんなすごくなるとは思わなかったよつって焼き鳥こうやってましたから、そういうことねえ、今じゃ知らない人いないもんねっていう、そういうことそういうこと、本人さんねえ、なんだろうなんだろうつって、なんだろうなんだろうつってショートムービーがなんだかわかんないまま終わるっていう、誰のことみたいな、うん、部屋の中では難しいよ、なんでかっていうと部屋の中で撮る作品あんの、定点カメラで、まあカメラ3カメぐらいで定点でこうバーってずっと、それってね演技力なんだよ、でストーリーテイラー風だから、それこそ脚本ががっちりしないとできないので、演技力で押すの、それはね層1がそうだったよね、層1、そうあれはね結構いい感じだったよ、面白いでしょ本人さん、それはやりたいなと思う、その架空の人物、うん、イヤホイを使えないかな、それはなんでかっていうと、文脈よなんで使えないかっていうと、映画っていうのは振りの段階も作らないといけないの、だからイヤホイが笑えるのってドレさんの積み重ね、俺の積み重ねの2つの伏線があるからなのよ、でそれを知らない人が映画を見ちゃったら分かんないじゃん、イヤホイって言っても、アイチューンのこと知ってる、和道のこと知ってる、ドレさんのこと知ってるっていう、いくつかのパーツが揃ってあのイヤホイが笑えるわけだから、その難しいんだよ、
初めて見て笑えないといけないから、伏線を作っておかないといけないの。そう、だから知ってる前提で作っちゃうと内輪乗りになっちゃうのね。なんだかわかんねえじゃんこれって。だから仕掛けをいやホイを笑うためだったら、そのなんつうんだろう、素材が必要だよね。難しいんだよ、文脈を意識しないといけないから。架空の方やる？でもいいよ。どうなんだろう、さっきの何かなと思ったでしょ。だから笑えない、夫婦マンはだから笑えない。ドルさんを知ってる人だけの内輪ノリなんだよね、あれ。うちはネタってやつだよな。どっちが面白いかな。架空の人物の方は結構面白いかなって思うんだけどね。そうそう、ただ肝で終わっちゃうんだよ。そのギャップがね、振りがないと面白くない。だからなんで自分が出るとやりづらいかっていうのは、俺キャラがもう決まってるんだよ、わかる？だから俺が出ちゃった時点で俺じゃないとなんつうのいけないっていう、そのなんつうんだろうな、先入観があっちゃうから、その結局フィルターが入っちゃうんだよね。だから人にやらせた方がやりやすいっていう。釈迦は動物ものありだなぁとも思ったけど、動物はね難しいよね、やっぱ演技できないからね。だからメタファーとかしたらね、なんかの記号として出すことはできるかもしれないけど、じゃああともう一個考えたわ、二つのミックスね、うん、のんちゃんをスーパースター風のドキュメンタリーで撮るっていうやつわかる意味、うん、だのんちゃん画家じゃなくていいのよ、もう芸なんとか総合芸術家みたいな感じで、うん、そのそのスーパースターの日常を撮るっていうことで、俺がガンガンその例えばその なんだかわかんないゴージャスな服着せてヒルトンのロビーとかでとりあえずコーヒー頼んでっつってコーヒー頼むところとかをずっと、そのパソコン持ってたら多分怒られるけど、こうやって iPhone でこうやってやってるぐらいでは絶対怒られないじゃんゴージャスのところでひたすらのんちゃんがコーヒーをこうすするところとかを撮り続けてあのやるっていう、それはだから逆だよね、見せる方の凄さ、うんのコメディーだよね、うん、だから映画っていうよりコントに近いよねそっち側に行くと、ごめんまた脳内で最後のオチ考えたんだけど、あのなんだっけ、雪雪と新軍みたいにもうそのスーパースターが出てのんちゃんコーヒーとか飲んでくんだけど、5分間ぐらいでいきなり銃声がパーンってなって暗転して終わるっていうのもめちゃめちゃだなとか、ちょっと面白いなと思って、のりこーっつってね、去年何歳っつってね、うん、そういうのもいいよね。なんでここでのんちゃん死ぬのっていう
無理やり終わるっていうね、いきなり一発の銃弾でいきなり終わるっていうのはちょっと面白いですね、スーパースターが。でなんかお葬式風の映像で終わるっていうと何が伝えたいんだこの作品っていう、うん、そういうなんか面白さ悪意、実際にこの人いました風の、どれを撮ろうかな。あ、頑固一徹さんがやってる、ふわっち。生きてた。頑固一徹さんだ。うん、72歳なんだ。あとは、めちゃめちゃ若いやつだけ出るのに、なんか明治維新をあたかも体験したように振り返るみたいな。いやー、それはそれは、つって。なんかもう、その、幕末を語るとかさ。なんかそういうのはどうなんだろうと。フォローありがとう。なんかいいアイデアない？人形じゃないよ、のんちゃんだよ。のんちゃんすごいよ、パントマイムできるから。なんだろうね、このホラー感ね、のんちゃんのね。座敷わらし感がすごい。これはポールだね、本棚だね。棚です。てか、便所さんのやっぱ映像出てこないね。消しちゃったのかな？とりあえずじゃあ着替えようか、のんちゃん。着替えとメイクだな。明日にしようよ。なんで？メイク持ってくるから。いや、明日でもいいよ。解放おはよう。忙しかったから今日のんびりしたいんだよ。のんびりしようか。なんかやりたいことある？映画見たいとかさ。ここにいたい。なんかやりたいんだよな。温泉行くでもいいし。ここにいたい。ここにいても何にも始まんないんだもんだって。なんじゃ楽しい。いや、楽しいって言われてもさ。
いや、解放出てくれんだったらまたパーツが広がるけど、解放が出る、のんちゃんが出る、そう、3つになったら何ができるだろう。解放使おうか。解放で出よう。解放何がいいかな。 何？あ、そういえばさ、のんちゃん、俺買ったクレープみたいなのなかった？ちょうだい。解放は解放で別キャラクターで別映画撮りたいな。ありがとう。食べる？これだけ、多分。いいよ。チョコパイあんの？あ、いいよ、全部食べていいよ。あと袋の中にカントリーマアムあるから、それも食べていいよ。あ、美味しいモンブラン食べてえな。でかっ。ありがとう。ワドンギャルズのババア全員集合して、めちゃめちゃラブロマンスとかめちゃめちゃ面白いだろ。すげえ面白いな。和道ギャルズを全員集めて、相乗りとかテラスハウス風のドラマ作るとか、俺もう悪意しかないな。ババア集めてそれやりたいな。みんなで恋バ ナそとか。うそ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 う。誰々君のこと好きなんでしょうとか、すっげえ面白いじゃん。すごい面白いじゃん。そうそう。ババア集めて。ババア泣いたりすんの？なんか、ごめん、もうダメっつって部屋出て、え、解放っつって。そしたら、そう、ライバルキャラみたいなのがこうやって座りながら、何、ワドのこと好きなの？とか言って、解放が泣くの。気づいてくれないの？とか言って。そういうドキュメンタリー、そういう悪意のあるコメディーはやりたい。面白いよね。あ、もちろん仕掛けなんだよ。仕掛けなんだけど、その、テラスハウス風みたいな。そういうなんかバカっぽい、悪意があることをやりたいんだよね。おはよう、ハニートロさん。なんだろうね。性格悪いのかな、俺。なんかその、なんか悪意がやっぱ好きなんだよな。悪意のあるコメディーがやりたい。これはまあパロディーだよね。ある種の。だからなんでそれをやりたいかっていうと、相乗りとかそのテラスハウスとかでさ、結局イケメンとかじゃん。イケメンと、だって世の中にあんなイケメン、だタレントとかになれる子だもん、顔的に。あ、役者の卵でしょ、要は。売れない。だから、普段いないようなさ、イケメンとか美男美女とかばっかりじゃん。そうじゃなくて、もっとなんつうんだろう。ババアとかさ、メンヘラとかばっかりなわけじゃん、世の中。ババアとかメンヘラとかの、なんつうの、ガチ恋バナバージョンみたいなさ。そういう方、そういう方が絶対面白いじゃん。
この6人は誰と結ばれるのかとかさ、新メンバー登場っつってさみんなでわーっつってババアがすっげえ面白いじゃん。こうやってこうやって看板持ってて、ね、ババアが立ってんのよこうやって、新メンバーだっつって腹いて、うわ、いや面白いでしょラブワゴン、たくみさんも出れる、たくみさんには運転手役で出てもらうんだよそう、ラブワゴンのだからチケット渡す人だよね、たくみさんは。夜にチケットウィーンっつって、さあ誰、のんちゃんは誰に告白するのかっつって、いやー面白いよね。うん、いや、そんな、そんなね、悪意のある相乗りだったら俺見たいもん。うん、ていうかさ、それこそさ、相乗りってさ、配信向きだと思わない？配信版相乗りやりたくない？配信者で車買って、ワゴン運転しながら、全国旅しながら入れ替えていくの。参加した人は、あのコメント欄で参加したいっつってどこどこに向かうんだよ、ワゴンで。それでこうやってヒッチハイクするって、それ面白くない？うん、でも長い間家開けらんないからさ。え、長い間家開けらんないからさ、うん、もう寝るとんみたいんだったのに。寝るとんだと面白くない？やっぱ共同生活をさせてワゴンの中で共同生活をさせて喧嘩したりとか、そうね、やっぱこの私もう降りますっていうさ、そういうのが面白い。できないのかな、旅と恋愛は絡めたら面白いよね。それテルチャンビンとなんか持ちかけようかなどう？それは配信向きだよね。テルに企画やんないっつって。ラブワゴン。ラブワゴン買わないとね。まあでも、自家用車のさ、普通免許で運転できる最大の数ってどれくらいなの？乗れる数。8。8人？あ、でも。運転手込みで？もうちょっとバスみたいなのも運転できるけど、うん、危ないから。うん。8人乗りが限界？ハイエースみたいなやつ？なんだろう。あ、そうだよね。ハイエースか。でもそれめちゃめちゃ花火上がると思うよ。心ちゃん登場とか言って、その配信者、他の女配信者がギスギスの可愛い子とか来る。子とかとか来るとなんかすごい、なんか他の女の子はもうしらーみたいな。すっげえ面白いじゃん。バス降りるんでしょ？二人で。結ばれるとめちゃめちゃ面白いでしょ。イケメン登場でもうブワーってなると思う。俺らもシーンつってこうやって、で荒野はずっといるんでしょ荒野はもう2年目とかもうなんか2週ぐらいでしたね。メンバー全員入れ替わったけど、あの語り部になるやついるじゃん、必ず大先輩みたいなね。それ面白くない？売れ残っちゃうやつ、なんかこいつ本当は恋愛しに来てないでしょうって、本当は旅したかっただけでしょうって、ただでっていうやついるじゃんなんか空気感で降ろされるやつ、そういうの面白いよね。うん、絶対揉めるしさ、配信者同士。それは仕掛けでやりたいかな。俺演者じゃなくて車の運転手とか番組プロデューサーでやりたい。企画で。運営元でやりたいね。あ、まあ、運転手にやるしかないんだろうけど。なんかその、捨て頃の良かったところってまとまったところじゃん。参加型で。ああいう自分のイベントを持ちたいよね。特にその、若手が売名できる機会にもなるし。金梅さんとかうわーっつっても乗り込んで速攻2時間ぐらいで
降りるんだろうね多分。海宝、海宝大宮の方だっけ住んでんの。海宝大宮住んでるの。映像フリーズはしてないはずだよ。フーフーマン多分フーフーマンだけだと思う。海宝って住んでんの大宮。液だれがもうすげえな耳やば。これ本当にやばいな。なんか管がねびっちゃびちゃになるんだよねヘッドホンが。何これ、耳から液が出続けてる。川口か。大宮って近い？大宮大宮近い？遠い？ピアスの穴からもうずっと液が漏れてんの。ピアスが産んでる、産んでると思うんですよ。産みが出る感じじゃなくてもうなんかリンパ液みたいなのがずっと出てんだよね。垂れ流しですよ。ヘッドホンがびちゃびちゃになるんだよ。大宮までか。今度最強戦の最強戦制覇の時一緒にやる？参加する？あでも海宝デブだからな歩けねえかトライする？新宿バージョン。なんか今度はその制覇系2人でやってみようかなと思う。参加者募ってやってみようかなと思うんだけど。大宮から新宿ってどれくらいだろう。風船プレゼントありがとう。耳なの？つけっぱなしにすると腫れてくよ。ああ。ああ、やっぱ大宮から新宿の方が近えな、全然。27キロ。消毒したいんだよね。あとで消毒液買うわ。あ、乾燥したよ、ハニトラさん。荒れた前まで。23時間かかりましたね。そうだな、夏場だと倒れるよな。ちょっと解放は難しいね。最強戦はそんなハードル高くないと思うんだよね。あ、ありがとう。ハニトラさん、花火ありがとう。ご祝儀ありがとうございます。リアトツ7人かな。今度埼玉バージョンでやろうと思ってるね。っていうか、今地図見てんだけどさ、よく歩いたよな、この距離。めちゃめちゃ遠いじゃん。新宿から地図見てるけどやばいね。高尾ってどこだ？高尾山。高尾。うわ、すごい距離。よく歩いたわ、これ。ぐねぐねだもん、道。あー、これはひどい。これはひどい。よく歩いたわ。PC 一回も持たなかった。手はね、もう慣れてるの。こう、グリップしてこうやって持つの。ただ、
バッテリーとかそうリュックの中に20キロぐらいがあるから肩がやばかった。今でも痛いの肩だね。カッチカチになるの。筋痛めたっぽい多分。もう長時間23時間20キロのリュック背負ってるだけでも多分拷問だよ。いやもう肩がやばいっす。肩が未だに痛いもん。あと足の豆ズル向けですよ。あ、多分肩をこうやって上げてるから痛いのかな。夫婦マンお帰り。豆痛いよ。豆破れたかんね。右足の豆はそうでもないんだけど、左足の破れてズル向けになったのはめちゃめちゃ痛いよ。山手線の時よりダメージないから体力ついたんだろうな多分。あ、休憩3時間あったからか。いや旅に出てないけど。おはよう。何やろうかな。石野とか。いや石野がいいって言うんだったらやるけど、多分俺とやりたくないはずだよ石野は。石野電話できねえかんな。 LINE やってないんだって。LINE ダウンロードすればいいのにね。なんで今時 LINE を持ってねえんだろう。まあ、多分一緒は乗っかってこないと思うよ企画は。あいつそういうの嫌いだし。余談って何？ああ、なんか俺の推してるリスナーさんの総称を旅団っていうの。おはよう、ポンタさん。風船ありがとう。石野でやったら面白いは面白いんだけどね。配信的に。トキさんバーガー5個ありがとう。歩いて日本一周本当に言ってんの？なんでじゃあ家賃くださいっていう枠今日やってたの？え、枠ちょっと待って、今日の枠のタイトル家賃払えないって言ってたよ。歩いて日本一周するんだったら家なんかいらねえじゃん。うん、一旦移るよ。はいはい。どういうこと？昨日ワトのことディスしてないたけど、あれ何？俺に聞かないで、マサトさん。俺も知らないよ。あれ何ってなんで俺に聞くの？
俺なんで俺が知ってるのよ。知らないよ、その人に聞いてよ。あれ何って俺見てないし、まあ、たくさん言われてるけど、逆に何なの逆に何なのか俺が知りたいぐらいだよ。何だったの結局、俺見てないから分かんないよ。なんでみんな俺に聞くんだろうね、俺のディスのことを。俺知らないよ。電話かけたんだけどね、ミュウツーに折り返し。ミュウツー出ないんだよね。何の用があったんだろう、何がしたいのか全く分かんないよ。本当に謎。ああ全然謝んなくていいけど、俺は分かんない。そうさ、キャプチャーボードってさ、家電屋さんに売ってんのかな。のんちゃんどう思う、問い合わせてみる。気持ち悪いっつうか、何がしたいのかよくわかんないかな。ビデオキャプチャー買ってスーファミソフトやろうか今日は。どうのんちゃん、関慎吾さんに電話かけたけど繋がんなかったね。ビデオキャプチャー、キャプチャーケーブル、この安いやつって売ってんのかな、うん、じゃあ今からビデオキャプチャー買いに行ってもいいですか皆さん。ちょっと新宿に移動して、で家でファミコン配信でよろしいでしょうか今日は。家遊びっていうことで OK だったら手挙げお願いします。のんちゃんは映画撮る気力はないみたいなので、のんちゃんと新宿にお出かけして、ビデオキャプチャーなるものを買ってきます、うん、あそうなんだ、皆さん OK でしょうか。ファミコン配信で OK どう OK。ファミコンソフトもちょっと買ってこようかな。今日はプライベートオフで。スーパーファミコンは持ってるから、ファミコンカセットを買ってこようかな。みんな OK？ みんな OK ですか？聞いてる？もしもーし。もしもーし。あれ？もしもし。OK。じゃあそうするよ。OK。じゃあお疲れ。ありがとうございます。また見に来てね。お疲れ様。お前コメント欄荒らすなよ。バカとかハゲとか書くなよ。なんでお前動画の内容も見ねえでお前バットボタン押してんだよ。